今日は公園に遊びに来てます。いや天気いいからね。そうだね。じゃあ公園でいっぱい遊ぼうかな。ただの遊ぶだけの動画になります。それが仕事だから。そう、遊ぶのが仕事だからさ。YouTuber も大変だぜ。第289話課長ローラースケート初めてのお使い。はい、ということで始まりました。あれれれれれってやったのか。リアルリアルリアルピ、僕たちが元気のお修理アイドルリアルリアルリアルピース、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということでやってまいりました。はい、公園そう、今日はね公園に来たんだけどね、ただ公園で遊ぶだけの企画なんだけど、今課長がちょっと今トイレに行ってます。はい、まあ俺たちの撮影の前にトイレとかどっか行くっていうのは危険行為でしかないから。危険行為。危険行為でしかないから。今日はねこちら持ってきました。ドゥドゥン、ここへ遊ぼうよパラダイス。そう、こちらジュンジュンローラースケート。これね課長がめっちゃ苦手ないよ。やべやべ。課長。一人戻れ。そう、ちょっと一人で。やべやべ。公園で遊んでて途中で俺らが喉乾の。ちょっと課長飲み物買ってきてよ。エリートマシンだから。いいよいいよって言うから、いいよって言うから、課長いいよって言って買い出し行くんだけど、その時にあ、ちょっと待ってってこれ入って買い出ししてもらうっていう。今回の企画、公園で遊ぶだけではなく、本当の企画はこちら、課長ローラースケートで初めてのお使い。イエーイ。多分人類で一番ローラースケート苦手なの。やばいからね。そいつがローラースケートで自動販売機に飲み物を買いに行くっていう。そう、別にどこでもよかったんだけど、でも多分自動販売機まですごい近いんだけど、それですら多分すげえ時間かかるから、やっぱエリート走りはローラースケートを履いてもちゃんと走りを遂行できるのが、まあ、俺ら発言だけ聞いたらいじめっ子だけど。ということで公園に遊びに行きたいと思います。うん、あ、課長来た、課長来た、ね、何撮ってんのよ。あの公園で遊ぶだけの企画。あ、いいね、うん、楽しそうじゃない。ちょっといいよ公園。そう、なんかのほほんという企画もためにはいいかなと思ってさ。あ、いいね、確かに確かに確かに。そう、じゃあ公園に行きますか。はいよ。はい。はい。もう早い。おお。こいつはこれで企画だと思ってんのか。どんな滑り方するのかな。普通には滑んないだろうな。普通に滑ってそのカメラに反射して抜けていく。ああだ。おお。大丈夫よ。こいつは山崎さん。あ、いいよ。あの一歩やって。そうそうそう。いや、これ倒した人が負けて。やってきて。第1回砂場ゲーム。多いね。あ、ネイルが。マジ？結構行くね。あ、お前もう負けるだから。あ、ちょっと喉乾いてきたな。あー、わかる。喉乾いたな、課長。あー、喉乾いた。もう負けるだからやっぱさ。あー、いいよ。しょうがねえよ。おい、負けたからね。いいよ、しょうがねえよ。これエイントマシンに任せろよ。お茶お茶来ないで。お茶お茶来ないで。お茶お茶来ないで。ちょっと待てー。おい、エリートパシー。座れ。え？うん。今日公園で遊ぶだけの企画だと思ってたから。どこも俺も。そんな甘くねえんだよ、やるね。何怖っ。公園で遊ぶだけの企画が面白いと思ってたから。いや、お前、正直僕は大丈夫かな、これと思ってたから。絶対面白くねえんだよ、この動画。そうね。本当の今日の企画は。課長ローラースケートで買い出し。イエーイ。
俺らはね、散々考えたのよ、うん、どうやってあいつに買い出し行かせるかって、たまたま始めた企画でお前が本当に負けるのしかも言い出したの課長だし、これマジかよ。待って、でローラースケート、そうだよ、ね、あかんよ、ローラースケートね、買い出しはもうエリートじゃない、下級パシリだよお前がローラースケートでちゃんとエリートパシリをできるか、制限時間はちゃんと設ける。いや、マジ制限時間あり、10分以内に買ってくる。お前はどんな状況でもエリートパシリだろ。逆にお前、この公園でほのぼの遊ぶ動画でよく一本いけると思ったの。いや、不安だったよ。はい、コースの紹介したいと思います。よし、任せろ。これ重要だよ。こちらですね。はい、ここからスタートね。ここからスタート。はい。あ、もうゴール見えますね。で、戻ります。はい、持って戻ります。はい。はい、そう。楽勝よ。はい、課長早く入ってもらって。やばいぞこれ。こっちも大丈夫。うん、そっちはもう。それでは、よーい、スタート。お、始まった。ブンブンブン。やばいって。出だしからやばいって。早く課長。早く。気をつけて。早く。めっちゃおもろいで。家族10分以内に行けるかも。お前、あともうちょっと、あともうちょっとだから。早くエリート走る。早くエリート走る。早くエリート走る。あいつ氷の上でも、氷の上でも滑ってるからこの時。あ、それできた。それできたよ。カメラお前カメラ壊さないで課長どこ行くのって。何してんの本当。一緒だよこっちは。自販機ついたね。ついたね。動いてる。お茶。お茶お茶コーラ水。おお。さすが。さすがそこはパシリですね。コーラ水。ちょっと待って。ねえ。それな。お前炭酸水じゃねえか。こんなコミカルに顔してる。おお、いい。間違えてんだ。あれ今日歯茎めっちゃ出んな。笑うと。もう変えた？あ、お次。変身。温かいお茶って言ったかな。
うわ、むずむずえ？え？コーラなくね？コーラがないぞ。コーラがないぞ、これ。コーラねえじゃねえかよ。コーラがないぞ。コーラどうすんの、これ。あ、でもそうだ。エリート走りだから。うん、これ、不足の時点に落ちてたら、うん、炭酸買っとくのよ。いいの？炭酸で。いいよ、いいよ。コーヒーとかじゃなくていいの？いや、いいの。そこやっぱ炭酸が欲しがってるものだから。あと5分。あと5分。あと5分。これと予備を買っとくのよ。あ、これじゃないとなった時用ってこと。これで、うん、ドデカミも買っとくの。あー、これ強いかもね、うん、半分切ってるってことは本当はもう帰ってきてなきゃいけないわけ、折り返しをしてなきゃいけないわけ。遅いですね。お、買ったぞ。エリート走り出発だ。あと4分だって。急げ急げ、いける、まだいける、まだ帰って。ムーンウォークになるんだけど、なんで。早くお前その溝から抜け出さないと。そうだよ、気をつけて。その調子、その調子。おー、来た。タトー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 課長早く、課長頑張って。課長残り3分。3分だぞ、お前いける。ギリいけるかもしれない、ギリ。早エンドエリート走り早く怪我しないようにね。課長、お前ならできる。あともうちょっと、お前あともうちょっとだぞ。あと少し。あと何分？あと2分。課長、課長、あと2分いけるじゃん。あともうちょっとだぞ。あいつが課長、あともうちょっとだぞ。課長、こいつがあともうちょっと。待ってろよ。あともうちょっとや、課長。頑張れ、お前ならできる。あとちょっと。30秒だぞ。ギリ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 の戦いだ。30秒。届いた。これがエリート走りよ。成功。やばギリギリ。なんか残り5秒ぐらい。やっぱ大事なのはさ、頼んだものをちゃんと持ってこれてるからな。そうだね、走りの重要項目でね。そうだね、エリート走りだから、うん、エリート走り、それちゃんと重要だから。そうだよ、うん、なお何頼んだの？俺水頼んだ。水、うん、ないね。あるよ。あれこれ炭酸。これ炭酸。なんでガス入れたん？温泉なかった。なんで水にガス入れたん？そうと思ったら吸って吸ったよ。水だらけなし。そしてあれはコピは？いや、さっきあったかいのがいいって言ったんだけど。知らんよ。あとキャップボロボロの冷たいお茶。数は？俺はね、コーラ。ないね。じゃあこれ僕のエリート走りのやっぱいいところ。うん、ないときは代用品。でまず三ツ矢サイダー。あ、三ツ矢サイダー。安杯でいけるじゃん。はい、で
待って待って事故僕も分からないけどで、これが違うよって時の保険がドデカミ。あ、エリート走りは保険も。そう、保険も OK、 そこまでやって初めてなかったな。俺はお茶。お茶、いいよいいよいいよ、ぴっとりよ。開けますか。いや、飲んで。いや、俺三ツ矢サイダードデカミンじゃなくてこれで大丈夫よ。おほら見ろ、ほら見ろ、これよ、これ、これがエリート走りって飲むよ。じゃあみんなで飲みますか。お、飲んでくれよ。じゃあ、せーな、うっ、うわっ、お前どこに。